実は10回足振るだけでポッコリお腹、高血圧、寝たきり、一気に解消する方法を紹介します。歩いた方が痩せるでしょ。実は僕は123キロも体重があったので、ウォーキングしたけど膝腰が痛くなって逆に太ってしまったんです。そんな僕がやっていた足振りダイエット、ぜひ参考にしてみてください。下半身の衰えを感じるなら鍛えてほしい筋肉、それは腸腰筋。腸腰筋は上半身と下半身をつなぐすごく重要な筋肉。股関節や骨盤のすごい深い深層部にくっついている筋肉で、この筋肉が弱くなると足腰が安定せず、下腹ポッコリや腰が痛くなる、全身の血流が悪くなるので血圧まで高くなるんです。なのでこの腸腰筋を鍛える運動、早速仰向けで寝ながら一緒にやっていきます。それでは仰向けに寝ていただいて、布団の上でも大丈夫です。その状態で両膝立てていただいて、軽く足を開きます。そのまま膝を外側に上げるように10回振っていきます。これを一緒にやっていきましょう。いきます。1、2、3。そうそう、お腹に手を置いて感じてみてください。6、そう、動いてるな。そう。8、9、あと1回。逆側も行きましょう。1、2、そう、3、4、5、6、7、8、9、はい、OK です。これが余裕でできる方は続いて座っていきましょう。起き上がってこのまま長座と言われるような姿勢になっていきます。この姿勢の時に腰が痛くなるよっていう方は、座布団や枕などをお尻の半分後ろの部分につけてください。そうすると骨盤立っていきます。その状態で手を後ろについていただいて、手は外側向けておいてください。その状態で足を同じように曲げていきます。10回です。1、2、3、4、5、6、7、8、9。はい、逆側もいきます。1、2、3、4、5、6、7、8。そうそう、9。はい、 OK です。これが余裕でできる方は椅子に座ってやっていきましょう。それでは椅子に座ってやっていきます。この時には骨盤を軽く立てて、背もたれにはもたれないようにします。この姿勢で腰が痛くなるよっていう方は、座布団などをお尻の半分後ろの部分に引いて骨盤が立つようにしてみてください。この状態で同じように膝が外に向くように上げていきます。10回です。1、2、3、4、さあさあ、5、6、7、8、9。はい、逆側もいきましょう。1、2、3、4。体が前に倒れないように、5、6、7、8、9。はい、 OK です。椅子に座ってできたら、続いては膝立ちでやっていきましょう。膝立ちになった状態で膝が痛いよっていう方は、お膝の下に座布団や枕引いてみましょう。そのままこれも同じように外側に出るように10回振っていきましょう。1、2、そうそう、3、4、5、6、7、8、9。最後10。はい、逆側もいきます。1、2、3、4、5、6、7、
8、9、最後です。10。はい、じゃあこれが余裕でできた方は立ってやっていきましょう。続いて立ってもらって足を前に上げていきます。この時に膝が痛い、腰が痛いよっていう方は壁に手をついていただいても大丈夫です。10回足を振っていきます。いきます。1、2、3、4、5、体が前に倒れないように6、7、8、9、逆側も行きます。行きましょう。1、2、3、4、5、6、7、8、9。はい、 OK です。これで10回余裕でできるよっていう方は続いて足を前に出して後ろに蹴る、これを10回やっていきましょう。この時に壁に手をついていただいても大丈夫です。それでは行きましょう。1、後ろ、2、後ろ、3、後ろ、4、さあ、5、6、7、8、9、最後、10。はい、逆側も行きます。1、2、3、4、5、6、7、8、9。はい、 OK です。どの方法までできましたか？コメント欄で教えてください。この流れの方法の中で痛みが出た場合は一つ難易度を下げて回数を増やしていきましょう。例えば椅子に座って10回足を振った時に腰や膝が痛くなった場合は座って足を10回振る方法を20回にしてみたり30回にしてみる。目安は50回程度できるようになれば次のステップに行ってみてください。最後の立って足を前に後ろに蹴れる方法が10回左右できるようになれば腸腰筋がしっかりストレッチされて働きやすくなっていますから、ウォーキングの時間や歩数を少しずつ増やしていきましょう。この時の歩数の目安は3000歩週2回、5000歩週2回、7000歩週2回、最後は7000歩週3回までで大丈夫です。1万歩以上歩いてしまうと続かなくなる人が多いので目安は1万歩ではなく7000歩までにしていきましょう。この動画が良かったら高評価やコメント、また寝ながら座りながらできる方法別の動画の中で紹介してますから、できそうな方法を選んでみてください。それではまた明日、バイバーイ。